鳴門商工会議所公演の5日間シリーズ男女混合戦の第8回鳴門商工会議所会と杯競争水面上はシリーズラストの攻防です。優勝戦第12レースを迎えています。6号艇の松下定段離れています。対戦メンバーは1号艇山本浩二、2号艇中谷智子、3号艇枝尾勝、4号艇堀本和也、5号艇山口隆文、6号艇松下和也、以上の6選手が争います。インコースは1号艇の山本浩二です。昨日の準優は唯一の逃げ切り勝ちでした。絶好枠人気を集めた1号艇山本です。隣2コースには2号艇の中谷智子です。ここまで4勝マーク、スラドさん見せている2号艇中谷、3コースには3号艇の枝尾勝です。予選は18番目でクリアしました。昨日は1着並べています。4コース角には4号艇の堀本和也、地元初優勝です。デビュー初優勝を目指す4号艇の堀本、5コースには5号艇の山口隆文、予選最終日1着2着で勝負が決成功。6コースが6号艇の松下和也、2場所連続優勝。3対3です。新入りが1番5番3番4番5番6番でスタートしました。インコースが1号艇の山本コースタートを切りました。一周1マーク、1号艇の山本が逃げる、外は3号艇の間をマークに行きます。2号艇の中谷の差し、バックストレッチ、先頭は1号艇の山本です。2番手3号艇の枝を、内からは2号艇の中谷、その後ろ6号艇の松下、5号艇の山口、4号艇の堀本、最後方です。スタート正常でした。1周2マークの旋回です。1号艇の山本がトップでホーム直線コース、2番手は3号艇の枝を、内から2号艇の中谷、ホーム直線コース、3号艇の枝をが2番手です。じわじわ定間差を詰めてきました。ホーム直線コース3番手2号艇の中谷、2番手3番手の定間、1手進化1手進化。2周1マーク、1号艇山本、3号艇の枝を先頭、2番手バックスリッチ、3番手2号艇の中谷、上位体制は1番3番2番の体制です。2番手3番手の定間は認定審査です。4番手6号艇の松下、その後ろが5号艇の山口、4号艇の堀本、最後方。2周2マークの旋回です。1号艇の山本インから押し切って先頭です。3号艇の枝が単独の2番手、ホーム直線コース、3番手が2号艇の中谷です。レースこれから最終周回に入ります。もうスタート決めて、インから押し切って人気に応えて、センター1号艇の山本、最終周回一番から最後のバックストレッチ、3号艇の枝を、そして2号艇の中谷、2番手3番手、上位体制は限りなく1番3番2番の体制です。その後ろ6号艇の松下、5号艇の山口、4号艇の堀本、最後方です。1号艇の山本、2015年6月の下関以来1年10ヶ月ぶりの優勝ということになりそうです。通算では64回目の優勝見えてきました。直線コースまもなくゴール、先頭1番の山本優勝のゴリ、3番枝を2番の中谷ゴリ、6番松下5番の山口、ラストは4番の堀本ゴリ。